最近めちゃくちゃ暑くない？東京は毎日のように35度超えの気温で干からびそうだよ。水分ちゃんととって熱中症に気をつけてね。それじゃあバブルンラジオ13回目やっていくよ。バブルンラジオ、今回はもしも1億円をもらったら何をするかみんなに聞いてみたよ。1通目はうりり平長さんのお便り。はよんぱー、もしも1億円もらったら大きい会場を貸し切りにして有名人もたくさん呼んでみんなでゲーム大会を開いて遊びたいです。バブルンも呼んでパズルボブルもしたいですね。大会が終わったらみんなで宴会パーティーも楽しそうです。ゆりり平長さん、はよんぱー、ゲーム大会楽しそう。たくさんお金があったらいろんな人が呼べるね。僕も呼んでくれるなんて嬉しいな。過去の動画で紹介したけど、僕もエゴジャパンに行ったりエブリバブルの大会を開いたりいろいろなオフラインのイベントに参加してきたんだ。最近はオンラインで友達と簡単に遊べるからすごく便利になったけど、やっぱりゲームが好きな人同士が交流できるイベントってすっごく楽しいんだよね。僕もいっぱい活躍してみんなとオフラインで交流できる場所をもっと増やしていきたいな。次は K さんからのお便り。はよんぱー、もしも1億円もらったら僕が原案脚本のアニメを1本作ってみたいです。普段20から30ページくらいの漫画を描いたりするのですが、僕一人だと1作品あたり2ヶ月以上かかるくらい大変です。一方でアニメを作るには1秒あたり30枚くらいの絵が必要だったり、声を吹き込む声優さんが必要だったり、スタジオや機材が必要だったりと、とにかく漫画の比にならないくらい人とお金が必要です。オリジナルの作品を作ろうと思うと普通はまず資金集めに苦労するのですが、1億円もらったらそのハードルが超えられる気がします。 K さん、はよんぱー、 K さん漫画も描くの？多彩だね。僕はアニメのことはあんまり詳しくないんだけど、たくさんの人が関わって一つの作品を作るってところはゲーム作りにすごく似てるね。確かに1億円もあったらオリジナルのアニメ作れそう。今は YouTube とかで誰でも動画公開できるし、そこから話題になって次につながるかもしれないね。夢があるなぁ。僕ももし1億円手に入ったらオリジナルアニメを作ってもらおうかな。次はテトラスさんからのお便り。合法で非課税のお金だと仮定した場合、おそらくまず貯蓄目標のリストを見直すでしょう。例えばより良いパソコンなどです。それ以外については100万ユーロは多額のお金ですので、どこに使うかについてはあまり確信がありません。もしかしたら現在購入している製品をもっとエコフレンドリーな製品に変えたり、赤十字や WWF などのさまざまな組織に今以上に一貫した支援を行うことによってより献身的に支援することができるようになるかもしれません。ペトラスさん、はよんぱー、合法で非課税のお金で笑っちゃった。1億円あったら超いいパソコン買えちゃうね。普段使ってる製品をエコフレンドリーなものに変えるっていう発想はあんまりなかったかも。どんなものがあるのかな？プラスチック製品を別の素材に変えるとか？寄付いいね。僕も寄付ってほどじゃないんだけど、臨時収入があったらお気に入りのお店でいつもよりたくさん使って応援するようにしてるよ。推しのお店にはできるだけ長く続いてほしいからね。1億円あったらもしかしてここからここまで全部くださいってやつできちゃうかも。バブルーンラジオふつおた紹介。1通目はうぐりとんとんぐりさんからのお便り。こんにちは。いつもバブルンの動画を見てます。パズルボブルの海外版タイトルバストアムーブの由来が気になります。これは踊ろう
みたいな意味のスラングらしいのですが、パズルボブルにはダンスの要素がなく疑問に思ってます。あとバブルンのダンス動画がとても可愛かったのでもっとアップしてほしいです。おぐりトントンぐりさん、はよんぱー。僕のダンス動画褒めてくれてありがとう。最近はダンスはあまり踊れてないから練習して今度またアップするね。そうそう、北アメリカでは実はパズルボブルじゃなくてバストアムーブっていう名前で知られていたんだ。なんでバストアムーブっていうタイトルになったのかは実は僕も知らないんだよね。その頃から台東でお仕事をしてた人たちにも聞いてみたんだけど、当時台東の海外ゲーム販売を担当してた海外の会社からバストアムーブっていうタイトルを提案されてそのまま採用したみたいで、なんでその名前を付けたのかまではみんな知らないみたい。パズルボブルは最初は日本向けに台東が開発した B システムって呼ばれるアーケードゲーム用の基板で登場したんだ。海外用の B システム基板はロケテストか何かのために作られたものしかなくて発売されなかったみたい。でもパズルボブルとは雰囲気が全然違って、タイトルがバブルバスターで僕も登場しなくて、音楽もパオパオ東へ行こうじゃないかっこいい音楽になってたんだって。日本ではパズルゲームだから女性にも遊んでもらえるようにポップで可愛くて女性にも当時人気が高かったバブルボブルのキャラクターを使うことになったんだけど、海外だと逆に可愛すぎて受け入れてもらえないかもしれないから名前も雰囲気も変えたのかもしれないね。その後 SNK さんの業務用ネオジオ用の MVS って呼ばれる基板で全世界に発売したんだけど、そこでは北米地域ではバストアムーブっていう名前になってて、ゲーム内にも僕たちがいるよ。北米でも僕が主人公でよかった。ちなみに去年出たパズルボブルエブリバブルは北アメリカでもパズルボブルエブリバブルだよ。これからはパズルボブルに統一していくからよろしくね。B システム版パズルボブルは実はかなりレアみたいだから、もしどこかで見かけたら教えてね。次はノルマンディさんからのお便り。こんにちは。そしてはじめましてバブルン。ノルマンディです。初めて任天堂スイッチでパズルボブルシリーズを買ってプレイしましたがとても難しいです。やっとの思いでスカルタワー以外を全て星3つにしたのです。でもキャラクターがあと1人で埋まるのにどこにもヒントがないので解けなくてモヤモヤしています。ヒントとかを掲載した攻略本を販売してくれると嬉しく思います。ノルマンディさん、はよんぱー。パズルボブルエブリバブル遊んでくれてありがとう。スカルタワー以外すべて星3つ？すごい。たくさん頑張って上手くなって星を集めてくれたんだね。攻略本の予定はないんだけどバブルンチャンネルの動画で攻略のヒントを出してるよ。隠しキャラクターがあと1人ってことはあのキャラクターかな。まだ星3つじゃないスカルタワーを星3つにすると、でもスカルタワーを星3つでクリアするのってすごく難しいんだよね。何度もくじけそうになっちゃうかもしれないけどクリアできた時の喜びはものすごいから頑張ってほしいな。もし要望が多そうだったらスカルタワーの攻略のコツの動画をアップしたいと思うよ。バブルーンラジオコメント返信の時間だよ。過去の動画についてるコメントで僕が気になったものに返信していくよ。バブルーいると CG みたいだけどみんな実写なのがすごい。へへへ。すごいリアルで怖かったよ。バブイよ、いいぞ。イヨマサさん、いつもすごく盛り上げてくれるから撮影がすごく楽しいんだ。バブルー、記念撮影ありがとうございました。バブルー、本当に最高。こちらこそありがとう。みんなと写真撮れて僕も嬉しかったよ。楽しいイベントのようでした。そこに行っていればよかったのですが、その週末は実は東京にいたのです。ダライアス2おめでとう。個
ゲームを聞くといつもツナ刺身を思い出します。ツナ刺身。またこういう機会があったら、ぜひ遊びに来てね。バブルーンラジオ。今回のラジオはここまで。採用させてもらったお便りの投稿者には、僕から X、旧 Twitter の DM で壁紙を送るから待っててね。ちなみに、壁紙は採用回数によって違うデザインを用意してるよ。次回のお題はこれ。丸1、ヒヤッとした話。最近暑すぎる。みんなのヒヤッとした話を聞いて涼しくなりたいな。僕は最近買い物でレジに並んでたんだけど、自分の番が来た時に財布を忘れたことに気づいてヒヤッとしたね。スマホでなんとか支払いできたからよかったよ。こんな感じで人から聞いたり自分が体験した怖い話とかやらかしかけてヒヤッとした話とか物理的に冷たい話とか聞かせて。丸2、普通のお便り。僕への相談や聞きたいことを引き続き募集するよ。概要欄にある応募フォームから送ってね。採用された人にはラジオネームが入った壁紙をプレゼントするよ。それじゃあ次回の動画もお楽しみに。またねー。